砂ぼこりが静まると、少年は自分が見たものに身を震わせた。馬にまたがっていたのは黒ずくめの服を着た男で、左肩には一羽のハヤブサが止まっていた。その男はターバンを巻き、顔全体を黒い布で覆って目だけを出していた。その姿は砂漠の死者のように見えた。その不思議な男は馬にまたがったまま巨大な剣を鞘からだ。誰が鷹の飛び方の意味を読んだのだ。彼は怒鳴った。それは私です、と少年は言った。そして剣の一撃を受けないように頭を低くした。多くの命が救われます。なぜなら私は大いなる魂を見通すことができたからです。剣は振り下ろされなかった。その代わり見知らぬ男は剣をゆっくりと下に下げて少年の額に押し当てた。馬に乗った男は微動だにしなかった。少年も同じだった。逃げ出そうという気も起こらなかった。お前はなぜ鳥が飛ぶ様を読んだのだ。僕は鳥が僕に伝えたがっていたことを読んだだけです。彼らはオアシスを救いたかったのです。明日あなた方は全員死にます。アラーの意志を変えようとするお前は何者だ。アラーは軍隊をお作りになりました。そして鷹もアラーが作られました。アラーは鳥の言葉を教えました。すべては同じ手によって書かれているのです。見知らぬ男は少年の額から剣を引いた。少年はほっとしたが、まだ逃げられなかった。お前の言った予言に気をつけるがよい。何かがすでに書かれているとき、それを変える術はない。僕が見たのは軍隊だけです。僕は戦いの結果は見ていません。見知らぬ男はその答えに満足した様子だった。この見知らぬ土地でよそ者が何をしているのだ。僕は自分の運命に従っているのです。あなたには関係ありません。男が剣を鞘に収めたので、少年はやっと安心した。お前の勇気を試さなくてはならなかったのだ。勇気こそ大いなる言葉を理解するために最も重要な資質なのだ。こんな遠くまで来たのに諦めてはならぬぞ。砂漠を愛さなければならぬが、全面的に信頼してはいけない。なぜなら、砂漠はすべての男を試すからだ。それはあらゆる方法で挑戦してくる。そして取り乱した者を殺すのだ。彼の言葉は少年に年老いた王様を思い出させた。もし戦士がここに攻め込んできて、日没にお前の頭が肩の上にまだあったら、わしを探しに来るがよい。とその見知らぬ男は言った。馬が再び後ろ足で立ち上がり、雲のように誇りを上げた。どこに住んでいるのですか。男が立ち去ろうとしたとき、少年は聞いた。鞭を持った手が南の方角を指し示した。少年はアルケミストに会ったのだった。次の朝、2000名の武装した男たちがアルファヨームのヤシの林の中に散らばった。太陽が天頂に差し掛かる前に、500名の他の部族の男たちが地平線上に現れた。馬に乗ったその軍隊は北からオアシスに入った。一見平和的な遠征隊のように見えたが、しかし全員服の下に武器を隠し持っていた。彼らはアルファヨームの中心にある白いテントに着くと、刀とライフル銃を取り出した。そしてそのテントを襲撃したが、テントの中は空っぽだった。オアシスの男たちは砂漠の外から馬に乗った男たちを取り囲み、30分のうちに一人の男を除いて全ての侵入者を殺害した。子供や女たちは林の隅に隠れていたので無事だった。戦いも見ることはなかった。地面に死体が転がっていなかったら、その日もオアシスは普段と変わらぬ日に見えたことだろう。殺されなかったただ一人の男は部隊の隊長だった。彼は族長の前に引き出された。族長は彼になぜ掟を破ったのか問いただした。隊長は
自分の部下が長い戦闘のため疲れ果て、食料も飲み水もなくなっていたので、オアシスを占領してから戦闘に戻ろうと決めたのだと答えた。オアシスの族長は、それは気の毒なことではあるが、掟は神聖なものであると言った。そして隊長に死を命じた。隊長は枯れたヤシの木に吊るし首にされた。オアシスの族長は少年を呼び、彼に金50個を与えた。そして少年にオアシスの相談役になってくれるように頼んだ。太陽が沈み、一番星が現れたとき、少年は南に向かって歩き始めた。そうすると、一つのテントを見つけた。テントの中には誰もいなく、少年はそこに座って待っていた。やがて、アルケミストが馬に乗って視界に現れた。お前の運命が、お前をここに来させたのか。アルケミストは馬から降りた。そして、一緒にテントの中に入るように合図した。それはオアシスにある他の多くのテントと同じものだった。小さな料理用のコンロと神秘的なデザインのカーペットがあるだけだった。かけなさい。飲み物を飲み、夕飯を食べよう。アルケミストは火を起こした。どうして僕に会いたかったのですか？と少年が尋ねた。前兆があったからだ。風が、お前が来る。そして、お前が助けを必要にしていると言ったのだ。風が言ったのはきっと僕のことではありません。もう一人の外国人のイギリス人のことです。あなたを探していたのは彼なんです。その男は、まず最初になすべきことがあるのだ。しかし彼は正しい道にいる。砂漠を理解しようとし始めているからな。私はどうなのですか？人が何かを望むとき、宇宙が協力して夢を実現するのを助けるのだ。アルケミストはそう言った。それは年老いた王様の言ったことと同じだった。少年は理解した。自分の運命に向かうためにもう一人の人物が助けに現れたのだった。それで、あなたは僕に何か教えてくださるのですね。いや、お前はすでに必要なことはすべて知っている。わしはお前をお前の宝物の方向に向けさせようとするだけだ。しかし、部族間の戦争があって砂漠を横断することができません。砂漠で起こっていることは分かっている。僕はすでに僕の宝物を見つけました。僕にはラクダ一頭とクリスタルのお店で貯めたお金と50個の金貨があります。国へ帰れば僕はお金持ちですよ。しかし、そのどれもピラミッドで得たものではない。僕にはファティマという女性もいます。彼女は僕の得た何よりも大切な宝物です。彼女もピラミッドで見つけたものではない。二人は黙って食事をした。アルケミストは一本の瓶を開け、少年のコップに赤い液体を注いだ。それは少年が今までに味わった中で最も美味しいブドウ酒だった。少年はブドウ酒を飲むと気持ちがゆったりとした。食べ終わってから二人はテントの外に座った。月の光がこうこうと輝いていた。アルケミストは、今夜はよく休みなさい。戦士が戦いに備えるように、お前の心があるところにお前の宝物が見つかるということを覚えておくがよい。そこにたどり着くまでに学んだすべてのことが意味を持つために、お前は宝物を見つけなければならないのだ。明日、お前のラクダを売って馬を買いなさい。次の日の夜、少年は一頭の馬を連れてアルケミストのテントに現れた。アルケミストは用意ができていた。自分の馬にまたがると左肩にハヤブサを止まらせた。わしがお前を案内して砂漠を渡ろう。とアルケミストは言った。僕はオアシスにずっといたいのです。
僕はファティマを見つけました。僕にとって彼女の方が宝物より大切です。ファティマは砂漠の女だ。彼女は男は戻ってくるために遠くへ行かなければならないと知っている。それに彼女はすでに自分の宝物を見つけたのだ。それはお前だ。だから彼女はお前にもお前が探しているものを見つけてほしいと思っている。では、もし僕がここに留まったらどうなるのですか？どうなるか教えよう。お前はオアシスの相談役になるだろう。たくさんの羊とたくさんのラクダを買うためのお金も十分に持っている。ファティマと結婚して二人とも1年間は幸せに過ごす。お前は砂漠が好きになり、5万本のヤシの木の一本一本を知るだろう。そしてお前は前兆の読み方がどんどん上手くなっていく。砂漠は最高の先生だからだ。2年目のいつ頃か、お前は宝物のことを思い出す。前兆が必要にそのことを語りかけるが、お前はそれを無視しようとする。自分の知識をオアシスのために使う。族長はそれに感謝をする。そしてお前のラクダはお前に富と力をもたらす。3年目にも前兆はお前の宝物や運命について語り続けるだろう。お前は夜ごとにオアシスを歩き回り、ファティマは自分がお前の夢の邪魔をしたと思って不幸になる。しかしお前は彼女を愛し、彼女はお前の愛に応える。お前はファティマがここにいてくれと言わなかったことを思い出す。砂漠の女は自分の男を待たなければならないと知っているからだ。だからお前は彼女を責めはしない。しかしお前は砂漠の上を歩きながら、もしかして自分はいけたかもしれない。ファティマへの自分の愛を信じることができたかもしれないと何度も考えてしまう。なぜなら、お前をオアシスに引き止めた者は二度と帰ってこないのではないかという、お前自身の恐れだったからだ。その時、お前の宝物は永久に埋もれてしまったと、前兆は語るだろう。そして4年目の5日、前兆はお前を見捨てるだろう。お前がもう耳を傾けるのをやめてしまうからだ。そうして、部族の族長はそれを理解して、お前は相談役の地位を解かれてしまう。しかしその時はお前は金持ちの商人になっていて、多くのラクダや商品を持っている。お前はその後の人生をずっと自分は運命を探求しなかった。もう遅すぎると思って暮らすだろう。自分の運命を追求するのを愛は決して引き止めないということをお前は理解しなければならない。もし彼がその追求をやめたとしたら、それは真の愛ではないからだ。大いなる言葉を語る愛ではないからだ。少年はずっとメッカに行きたいと思っていたクリスタルの商人とアルケミストを探していたイギリス人のことを思った。砂漠を信じている女性のことを思った。そして愛する女性のもとに自分を連れてきた砂漠の彼方を見つめた。二人は馬にまたがった。僕はあなたと一緒に行きます。と少年は言った。そう言うと心の中に幸せを感じた。明日、日の出の前に出発しよう。アルケミストはそう答えた。少年は眠れぬ夜を過ごした。夜が明ける2時間前、彼は自分のテントに寝ていた少年の一人を起こすと、ファティマの住んでいる場所を教えてほしいと頼んだ。二人は彼女のテントに行った。少年はその友人に一頭の羊を買えるだけのお金を与えた。それからファティマが寝ているテントの中に入って彼女を起こし、自分が外で待っていると伝えてほしいと頼んだ。フ
ファティマがテントの入り口に現れた。二人はヤシの木の間を歩いた。僕は遠くに行く。僕が帰ってくることを君に知っておいてもらいたいんだ。僕は君を愛している。なぜなら、何も言わないでください。とファティマが遮った。人は愛するから愛されるのです。理由は必要ありません。少年は続けた。僕は夢を見た。そして王様に出会った。クリスタルを撃って砂漠を横断した。そして部族同士が戦争を始めたので、アルケミストを探しに井戸へ行った。こうして宇宙が協力して僕を助けて君に会わせてくれたんだ。だから僕は君を愛している。僕は帰ってくるよ。二人は抱き合った。お互いに相手に触れたのはこれが初めてだった。ファティマは、今まで私はいつも憧れを持って砂漠を見ていました。これからは希望を持って見るでしょう。私の父はある日出て行きました。しかし母のところへ戻ってきました。それ以来父は必ず帰ってきます。二人はそれ以上何も言わなかった。ヤシの林の中を少し歩いてから少年はファティマをテントの入り口まで送った。君のお父さんがお母さんのところに帰ってきたように僕も戻ってくるからね。ファティマの目は涙でいっぱいになった。泣いているの？私は砂漠の女よ。でもそれ以上に私は女ですもの。そう言うとファティマはテントの中に戻っていった。少し明るくなってからファティマは何年もやり続けている仕事をしに外へ出た。しかしすべてが変わっていた。少年はもうオアシスにいなかった。その日以来、オアシスは彼女にとって虚しい場所になった。その日から砂漠の方が大切になった。彼女は毎日砂漠を眺め、少年がどの星に従って宝物を探しているのか想像するのだった。そして風に乗せてキスを送り、その風が少年の頬に触れてほしいと思った。彼を待っていると伝えてほしかった。その日以来、砂漠は彼女にとってたった一つのことを意味するようになった。彼が帰ってくるという希望だった。背後に残してきたことを考えてはいけない。砂漠を横断し始めたとき、アルケミストは少年に言った。すべては大いなる魂に書かれている。そしてそこに永遠に残っているのだ。男は出て行くことよりも家へ帰ることを夢見るものです。と少年が言った。もしお前が見つけたものが純粋なものからなっていれば、それは決して朽ち果てることはない。そしてお前は必ず戻ることができる。もしお前が見つけたものが星の爆発のように一瞬の光に過ぎなければ、お前は戻ったとしても何も見つけることはできないだろう。少年は彼がファティマのことを言っているのだと思った。少年にとって残してきたものを考えずにいることは難しかった。砂漠は限りなく単調で少年を夢に誘った。少年は今もヤシの木や愛する女性の顔を見ることができた。実験をしているイギリス人やラクダ使いのことも見ることができた。オアシスを出てから7日目のこと、アルケミストはいつもより早めにキャンプをすることに決めた。お前はもうほとんど旅の終わりにいる。お前が自分の運命を追求してきたことに対しておめでとうと言おう。でも、この旅であなたは僕に何も教えてくれませんでしたね。僕はあなたが知っていることを教えてくれるものだと思っていました。
少し前、僕は錬金術のことを書いた本を持っている人と一緒に砂漠を渡ってきました。でも僕は本からは何も学ぶことができませんでした。学ぶ方法は一つしかない。それは行動を通してだ。お前は必要なことはすべてお前の旅を通して学んだ。あと一つだけ学べばいいのだ。少年はそれが何なのか知りたかった。しかしアルケミストは地平線の彼方を見つめていた。あなたはなぜアルケミストと呼ばれているのですか？アルケミストだからさ。もしお前が錬金術の実験室にいるとしたら、錬金術を学ぶ良い機会だったろう。だが、お前は砂漠にいる。砂漠に浸るが良い。お前に世界を教えてくれるだろう。いや、本当は地上にあるすべてのものが教えてくれるのだ。お前がすべきことはただ一つ。一粒の砂をじっと見つめることだけだ。そうすれば、お前はその中に創造の素晴らしさを見るだろう。心に耳を傾けるのだ。心はすべてを知っている。それは大いなる魂から来て、いつかそこへ戻っていくものだからだ。さらに2日の間、2人は黙ったまま砂漠を渡った。アルケミストは前よりも一層注意深くなった。激しい戦いが行われている場所に近づいていたからだった。少年は時々宝物を見つけられないのではないか、砂漠の中で死んでしまうのではないかと考えて怖くなった。またある時には少年の心は自分はもう満足した。愛する女性と富を見つけているのだと少年に告げた。少年は、僕の心は裏切り者です。心は僕に旅を続けてほしくないみたいです。とアルケミストに言った。それはそうだ。夢を追求していくと、今までに得たものをすべて失うかもしれないと、心は恐れているのだ。それならば、なぜ僕の心に耳を傾けなくてはならないのですか？なぜならば、心を黙らすことはできないからだ。お前が心の言うことを無視しようとしても、それはお前の中にいつもいて、お前が人生をどう考えているか、繰り返し言い続けるものだ。お前は自分の心から決して逃げることはできない。だから、心が言わねばならないことを聞いた方がいい。少年は砂漠を横断しながら自分の心の声を聞き続けた。すると心のごまかしや企みが分かってきて、それをそのまま受け入れられるようになった。彼は恐れをなくし、オアシスに戻りたい気持ちも忘れた。彼の心が自分は幸せだと言ったからだった。彼の心はこう言った。私は人の心ですからね。人の心とはそうしたものです。自分の一番大切な夢を追求するのが怖いのです。自分はそれに値しないとか、それを達成できないとか感じているからです。去っていく恋人や楽しいはずだったのにそうならなかった時のことを考えて、人の心は怖くてたまりません。なぜならそうしたことが本当に起こると非常に傷つくからです。ある晩、月のない空を眺めているとき、少年はアルケミストにこう言った。僕の心は傷つくのを恐れています。傷つくのを恐れることは、実際に傷つくよりも辛いものだと、お前の心に言ってやるがよい。夢を追求しているときは、心は傷つかない。それは追求の一瞬一瞬が神との出会いであり、永遠との出会いだからだ。彼の心は静かになった。少年の心が危険を知らせたとき、太陽は沈みつつあった。彼らは大きな砂丘に囲まれていた。5分後、少年は再
二人の馬に乗った男が前方で彼らを待っているのに気がついた。少年がアルケミストに何も言わないうちに、その二人は10人になり、すぐに100人になった。彼らは砂丘の至るところにいた。青い服を着てターバンをかぶった部族だった。遠くからでさえ彼らの目は魂の強さを伝えていた。彼らの目は死を物語っていた。二人は近くの軍隊の野営地に連れて行かれた。そこでは部隊の隊長が会議を開いていた。こいつらはスパイだ。男の一人が言った。我々はただの旅行者です。とアルケミストが答えた。私はただ砂漠をさまよい、星のことを知っている人間に過ぎません。他の部族の動きについても知りません。ここにいる友人のガイドに過ぎません。お前の友人は何者だ？と隊長が尋ねた。アルケミストです。とアルケミストは言った。彼は自然の力を理解しています。そして彼は自分のすごい力を皆さんにお見せしたいと言っています。少年は黙って聞いていた。そして恐れていた。彼はあなた方にお金を差し上げるためにこれを持ってきました。少年が一言も言わないうちに、アルケミストは少年のカバンをつかむと金貨を隊長に渡した。隊長は黙ってそれを受け取った。その金貨は武器が十分に買える額だった。アルケミストとは一体何なのかと彼は聞いた。自然と世界を理解している男のことです。彼はその気になれば、風の力でこの野営地を破壊することもできます。男たちは笑った。彼らは風が自分たちに致命的な打撃を与えることはないということを知っていた。しかし全員が心臓がいつもより早く打ち始めたのを感じていた。彼らは砂漠の男で、そして魔法使いを恐れていた。彼がそうするのを見たいものだ、と族長が言った。アルケミストは、それには3日間必要です。彼はその力をお見せするために自分を風に変えてみせます。もし彼がそうできなかったならば、私どもはあなたの部族の名誉のために命を差し上げます。部隊の隊長は二人の旅人に3日の猶予を与えた。少年は恐ろしくて体が震えていた。しかしアルケミストは彼を助けてテントの外に出た。怖がっているのを彼らに見せてはいけない。臆病者を軽蔑する。しかし少年は口を聞くことさえできなかった。キャンプの中心を通り過ぎてからやっと何か言えるようになった。あなたは僕の持っていたものを全部与えてしまった。僕が一生かかって貯めたものだったのに。でももし死んでしまったら、それが何の役に立つのだね。とアルケミストは答えた。お前のお金で我々の命が3日間だけ助かったのだ。お金で命を救えることはめったにないよ。少年はあまりにも恐ろしかった。どうすれば自分を風に変えられるのか見当もつかなかった。彼はアルケミストではなかった。アルケミストは、恐怖に負けてはいけないよ。恐怖に負けてしまうと心に話しかけることができなくなってしまう。でも僕はどうやって自分を風に変えればいいかわかりません。もし自分の運命を生きていれば、知る必要のあるすべてのことを人は知っている。しかし、夢の実現を不可能にするものが一つだけある。それは失敗するのではないかという恐れだ。僕は失敗するのを恐れてはいません。自分をどうやって風にするのかわからないんです。ああ、それはお前が学ばなくてはならない。
お前の命がかかっているからな。でも、僕ができなかったら。その時は、お前は夢を実現する途中で死ぬのだ。それでも、自分の運命が何か知りもしない他の人よりはずっと良い死に方だよ。しかし心配することはない。死の恐怖は自分の人生について多くのことを気づかせてくれるものだ。1日目が過ぎた。近くで大きな戦いがあったようで、何人もの負傷者が野営地に運ばれてきた。死んだ兵士は他の兵士に置き換えられ、人生はそのまま続いた。死は何事をも変えないのだと少年は思った。2日目、少年は野営地の近くにある崖の上に登った。見張りの兵士たちは彼にそこに行ってもいいと言った。彼らは風に姿を変えるという魔法使いのことをすでに聞いていて、その少年の近くにはいたくなかった。その日の午後ずっと少年は砂漠を見て心に耳を傾けて過ごした。彼は砂漠が彼の恐怖を感じているのを知った。少年も砂漠も同じ言葉を話していた。そして最後の3日目、部隊の隊長は部下たちを集めて、自分を風に変えるという少年を見に行こうと言った。少年は彼らを前の日に行った崖のところへ案内した。そして腰を下ろして待つように言った。少し時間がかかりますと少年は言った。少年は地平線を見た。そこには少年が何ヶ月もの間さまよっていた砂漠があった。今日はお前は何が欲しいのか。砂漠が少年に尋ねた。昨日お前はわしをずっと長い時間眺めて過ごしたではないか。あなたは私の愛する人をどこかに抱いています。だからあなたの砂を見ているとき、僕は彼女も見ているのです。僕は彼女のもとへ帰りたい。僕が風になれるように僕を助けてほしいのです。砂漠はしばらくの間返事をしなかった。それから砂漠は少年に言った。風が吹くのを助けるためにわしは砂をお前にあげよう。しかしわしだけでは何もできない。お前は風に助けを求めなくてはならない。そよ風が吹き始めた。部族の男たちは少年を遠くから見ていた。彼らは仲間同士で何やら話していた。アルケミストはにっこりした。風が少年に近づいてきて彼の顔に触った。風は少年と砂漠の会話を知っていた。風は全てを知っているからだった。風は世界中を吹き渡り、誕生した場所もなければ死ぬ場所もなかった。助けてください。ある日、あなたは愛する人の声を僕に運んできてくれました。と少年は言った。お前に砂漠と風のことを教えたのは誰だ？私の心です。お前は風にはなれない。お前と私は全く別のものだ。と風が言った。それは正しくありません。僕は旅をして錬金術の秘密を学びました。僕は自分の中に風も砂漠も海も星も宇宙にあるすべてのものを持っています。僕たちは皆同じ魂を持っています。僕はあなたのように世界中どこにでも行けるようになりたいのです。ちょっとの間でいいですから風になる方法を僕に教えてください。そうすればあなたと僕は人間と風の無限の可能性について話し合うことができます。風の好奇心が頭をもたげた。そんなことは今まで一度もなかったことだった。風はそのことについて話がしたかったが、人を風に変える方法は知らなかった。風はすでに他の多くのことについてはよく知っていた。風は砂漠を作り、船を沈め、森をなぎ倒し、音楽を運ぶことができた。自分には限界がないと思っていた。それなのにここにいる少年はまだ他のことをできるはずだというのだった。
少年は、これは僕たちが愛と呼んでいるものです。愛されているとき、あなたは何でも作り出すことができます。愛されているとき、あなたは何が起きているか理解する必要はありません。すべてはあなたの中で起きているからです。そして、人は自分を風に変えることさえできるのです。もちろん、風が助けてくれればですが、風は少年の言うことにイライラしてきた。いつもよりも強く吹き始めて、砂漠の砂を巻き上げた。人を風に変える方法を知らないということを、風は認めざるを得なかった。そして、風は愛については何も知らなかった。風は自分の限界を認め、怒りながらこう言った。多分、天に聞いた方がいいだろう。それならば、僕が天に聞きますから、少し助けてください。ここで激しい砂嵐を起こして、太陽を覆い隠してください。そうすれば、目がくらむことなく、僕は天を見ることができますから。そこで、風は力の限り吹きまくり、空は砂でいっぱいになった。太陽は金色の円盤のようになった。野営地ではほとんど何も見えなくなった。砂漠の男たちはこれぐらいの風には慣れていたが、しかし馬は悲鳴を上げ、武器は皆砂だらけになった。部隊の一人が隊長の方を見て、もうやめさせた方がいいかもしれません。わしはアラーの偉大さを見たいのだ。人が自分を風に変えるのを見たいのだ。と部隊の隊長は言った。少年は太陽にこう言った。風はあなたが愛について知っていると言っています。もし愛についてご存知であれば、あなたは大いなる魂のこともご存知に違いありません。太陽は、わしのいる場所からは大いなる魂を見ることができる。共に植物を育て、羊に日陰を探させるのだ。わしのいる場所を通して、わしは愛し方を学んだ。わしは地球に命とぬくもりを与え、地球はわしに生きていく理由を与えているのだ。わしは地球の大いなる魂をよく知っている。あなたは愛をそのようなものとして捉えているというわけですね。すべてを遠くから観察しているあなたは賢いです。でも、あなたは愛については何も知りません。お前はなぜわしが愛について知らないというのか。太陽が少年に尋ねた。それは愛とは砂漠のように動かないものではないからです。また、風のように動き回るものでもありません。愛はあなたのようにすべてを遠くから見守っていることでもありません。愛とは大いなる魂を変え、より良いものにする力なのです。その大いなる魂もまた情熱も持っているし、争いもするということが分かりました。魂を育てるのは私たちなんです。私たちが良くなるか悪くなるかによって、私たちの住む世界は良くも悪くもなります。そこで愛の力が役に立つのです。私たちは愛するとき、もっと良くなろうと努力するからです。それで、お前はわしにどうして欲しいのかと太陽が尋ねた。あなたに助けていただいて、私を風に変えたいのです。わしは創造物の中で最も賢いものだと言われている。しかしわしはお前を風に変える方法は知らない。では、私は誰に頼めばいいですか？太陽はしばらく考えていた。風は耳をそば立てて聞いていた。太陽の知恵にも限界があるということを世界の隅々まで知らせたかった。太陽は、すべてを書いた手と話してみなさい、と言った。風は喜びの雄たけびを上げ、それまで以上に強く吹いた。テントは地面につないだ綱がちぎれて吹き飛び、動物たちは鎖が切れて自由になった。崖の上では男たちが互いにしがみついて吹き飛ばされないように
必死だった。少年はすべてを書いた手の方に向き直った。彼は宇宙がしんと静まるのを感じた。彼は何も話さないことに決めた。少年の心から愛の流れがほとばしった。彼は祈り始めた。言葉も願い事もない祈りだった。静寂の中で少年はすべてを悟った。砂漠も風も太陽も、その手によって書かれた印を理解しようと努力していた。砂漠も風も太陽も人間も、自分たちがなぜ作られたのか知らなかったが、その手はこのすべてに対して理由を知っていた。少年は大いなる魂に到達し、それが神の魂の一部であることを知った。そして神の魂はまた彼自身の魂であることを悟った。宇宙の魂は一つだった。風はかつてないほど吹き荒れ、軍隊の野営地をほとんど破壊してしまった。風が止んだ時、すべての人は少年がいた場所を見た。しかし少年はもうそこにはいなかった。彼は野営地の反対側にある砂に埋まった見張り台の横に立っていた。男たちは少年の魔術に恐れおののいた。しかし微笑みを浮かべている二人の男がいた。アルケミストと部隊の隊長だった。アルケミストは完璧な弟子を発見したからであり、隊長はその若者が神の栄光を理解したことを知ったからだった。次の日、部隊の隊長は少年とアルケミストに別れを告げ、二人の望むところまで護衛隊をつけてくれたのだった。丸一日馬に乗って進んだ。午後遅く、二人は修道院に行き着いた。アルケミストは馬から降りると、護衛隊に野営地に戻るように言った。ここから先、お前は一人で行くのだ。ここからピラミッドまで、あと3時間だよ。ありがとう。あなたは僕に大いなる言葉を教えてくれました。わしは、お前がすでに知っていたことを呼び覚ましただけだ。アルケミストは修道院の門を叩いた。黒い服を着た修道士が現れ、中に入るように言った。アルケミストは、しばらくの間、台所を使わせてくれるように頼んだ。アルケミストは裏手にある台所に行って火を起こした。修道士が鉛をいくつか持ってくると、アルケミストはそれを鉄の鍋に入れた。鉛が溶けて液体になったとき、アルケミストは袋の中から奇妙な黄色い玉を取り出して、それを削って鍋の中へ入れた。アルケミストは火から鍋を下ろすと横に置いて冷ました。その間、彼は修道士と部族間の戦争について話していた。鍋が冷えたとき、修道士と少年はそれを見て目がくらんだ。鉛は鍋の形に固まっていたが、すでに鉛ではなかった。それは金になっていた。彼らは修道院の門のところへ戻った。そこでアルケミストは金を4つに分けた。これはあなたにあげよう。と言って、修道士にその一つを差し出した。あなたの巡礼者に対する親切へのお礼です。しかし、これは私のした親切をはるかに超えていますよ。と修道士は言った。二度とそんなことを言ってはいけない。命が効いているかもしれないからね。次にはあなたに少ししかくれなくなるかもしれませんよ。アルケミストは今度は少年の方を向いて、これはお前にあげよう。あの部族の隊長に渡したものの償いだ。そしてこれはわしのものだ。部隊が戦っている砂漠に戻らなければならないからね。そして彼は4つ目の塊を手に取って、もう一度修道士に渡した。これは少年のためです。もし彼がこれを必要とするならばね。でも僕は自分の宝物を探しに行くんですよ。そのすぐ近くにいるのですから。お前は見つけると確信している。では
どうしてこれを？お前はすでに2度蓄えたものを失った。1度目は泥棒に盗まれ、次に部隊の隊長にやってしまった。わしはことわざを信じている。一度起きたことは二度起こらない。二度起きたことは必ず三度起こる。二人はそれぞれの馬に乗った。アルケミストは、何をしていようとも、すべての人は世界の中で中心的な役割を演じている。そして普通はそれを知らないのだ。さようなら。アルケミストはピラミッドとは反対の方にかけていった。少年は自分の心に耳を傾けながら何時間か砂漠を馬で進んでいった。宝物がどこにあるか心が教えてくれるはずだった。砂丘を登ろうとしたとき、彼の心が囁いた。あなたが涙を流す場所に気をつけなさい。そこに私がいます。少年は砂丘をゆっくり登っていった。満月が星のきらめく空に登った。オアシスを立ってから1ヶ月が経っていた。彼が砂丘の頂上に達したとき、彼の心は躍り上がった。月の光に照らされて、草原で堂々としたピラミッドがそこに立っていた。少年はひざまずくと声を上げて泣いた。そして自分の運命を信じさせてくれたこと、自分を導いて王様や商人、イギリス人、アルケミストに合わせてくれたことを神に感謝した。運命を追求することを愛は決して邪魔をしないと言ったファティマと出会えたことを感謝した。彼は今ここでまさに自分の宝物を見つけようとしていた。その目的が達成されなければ何事も完成しないということを思い出していた。少年は周りの砂を見た。自分の涙が落ちた場所に一匹のフンコロガシが砂の上を慌てて逃げていくのを見た。エジプトではフンコロガシは神のシンボルであることを学んでいた。一つの前兆だった。少年は砂丘を掘り始めた。一晩中その場所を掘ってみたが、しかし何も見つけることができなかった。ピラミッドが建てられてからの何千年もの重さに押しつぶされそうな気がした。しかし彼はやめなかった。風と戦いながら掘り進んだ。少年の心は涙が流れ落ちた場所を掘れと言ったのだった。少年が一生懸命掘っていたとき、足音が聞こえた。数人の人影が彼に近づいてきた。ここで何をしているのだ？人影の一人がいた。少年は恐ろしくて答えられなかった。俺たちは部族戦争の難民だ。俺たちには金がいる。お前は何を隠してるんだ？何も隠してはいません。しかし彼らの一人が少年を捕まえて掘っていた穴から引きずり出した。別の一人は少年のカバンを探って金の塊を見つけた。ここに金があった。きっとこいつはもっとたくさんの金を地の中に隠しているに違いない。彼らは少年に掘らせたが、いくら掘っても何も出てこなかった。やがて太陽が昇り始めると、男たちは少年を殴り始めた。少年は傷つき、血を出し、服はボロボロに引きちげられた。彼は自分の死が間近であることを感じた。意識が薄れていく中で、アルケミストの言葉を思い出した。死んでしまったら、お金は何の役に立つというのかね。お金が命を救ってくれることはめったにない。少年は男たちに向かって叫んだ。僕は宝物を探して掘ってたんだ。少年は男たちにピラミッドのそばに隠されている宝物の夢を2回も見たことを話した。するとリーダーらしき男が、もういい。こいつは他に何も持ってはいないだろう。この金は盗んだものに違いない。少年はほとんど意識を失って砂の上に倒れた。リーダーらしき男は少年の体をゆすっていった。
俺たちは行くぞ。お前は死にはしない。生き延びるだろう。そして、人は愚かではいけないと学ぶだろう。2年前のことだ。まさにこの場所で、俺も何回も同じ夢を見た。スペインの平原に行き、羊飼いと羊たちが眠る見捨てられた教会を探せという夢だった。祭壇だった場所にイチジクの木が生えていた。その根元を掘れば、そこに隠された宝物が見つかるだろうと、俺は言われたんだ。しかし、ただ同じ夢を何回も見たからといって、砂漠を横断するほど俺は愚かじゃない。そして彼らは言ってしまった。少年はふらふらと立ち上がると、ピラミッドを見た。ピラミッドは笑っているようだった。少年は笑い返した。彼の心は喜びではち切れそうだった。彼は今、宝物のありかを知ったのだった。夜の帳が降りる頃、少年は見捨てられた小さな教会に着いた。あのイチジクの木は今も祭壇に立っていた。今、少年は羊の代わりにシャベルを持っていた。それからカバンからブドウ酒の瓶を取り出すと少し飲んだ。アルケミストと一緒に砂漠に座って星を見ながらブドウ酒を飲んだ夜のことを思い出した。もし繰り返し見た夢の重要性を信じなかったら、ジプシーの女や王様や泥棒などに出会わなかったことだろう。他にもいろんな人に会った。そして少年は眠ってしまった。少年が目覚めたとき、太陽はすでに高かった。彼はイチジクの根元を掘り始めた。少年は空に向かって叫んだ。あなたは物語の全部を知っていたのですね。あなたが金の一部を修道院に残しておいてくださったおかげで、僕はこの教会に戻ってこれました。あの修道士は僕がボロボロになって戻ったとき、笑いました。そんなことを僕にさせなくてもよかったのではありませんか。いいや。という声を少年は風の中に聞いた。もし、わしがお前に話していたら、お前はピラミッドを見なかったことだろう。ピラミッドは美しくなかったかね。少年は微笑んだ。そして掘り続けた。約30分もすると、彼のシャベルは何か硬いものに突き当たった。その箱の中には、スペイン金貨や宝石や、赤と白の羽で飾られた金のマスクや、たくさんの宝石が埋め込まれた石像が入っていた。それはずっと長い間忘れ去られていた戦利品で、征服者が子孫に伝えるのを忘れてしまったものだった。少年はウリムとトムミムを袋から取り出した。彼はその石をたった一度しか使わなかった。それは市場にいたあの朝のことだった。少年の人生と彼の行く手にはいつも前兆による導きがあった。彼はその石を箱の中に置いた。その石は彼の新しい宝物の一部となった。人生は運命を追求する者にとっては本当に寛大だと少年は思った。その時、ジプシーの占い師の女に約束した宝物の10分の1を渡すためにタリファに行かなくてはならないことを思い出した。風が再び吹き始めた。アフリカの方から吹いてくる風だった。少年の知っている香りとキスの感触を運んできた。少年はにっこりした。僕はすぐ戻るよ、ファティマ。